はい、今回はベランダのものをすべて中にしまっています。この通り何にもありません。そして前回サッシに水が少し溜まっていたので、こんな感じにペットの吸収シートを使ってサッシの下側にテープで固定するようなことをしました。そして布テープで養生をしています。米型になってます。